はい、どうも、年貢シューターと申します。今回も三国志 14PK 実況をやらせていただきます。さて、前回孫権と同盟を結びました。これで我々五色同盟ですね。なんとかこの間ですね、孫権曹操と攻められていたところをですね、まあ、1、2、3点ですか、ここだけの防衛および攻めで済むところでございますね。まず我々深夜に今渡河しておりますが、2箇所攻められております。城陽と傭兵館ですね。まあ、傭兵館はなんとかなりそうですが、城陽ですね、ここ非常に危ないですね。徐行17,000、宗仁に当該、後ろから牛金、これもう見た目落ちてますね、これはね。普通は落ちます、これ。まあ、左右にですね、このチーム G を配置して、なんとか眼光を浴びせつつ、家系ですね。家系で、進路を阻みつつですね。ただ、徐行とかが一歩進んできたら、あっという間に玄関はお亡くなりになってしまう。で、牛金もですね、届いてしまいますね、甲虫まで。ここ火を放っておりますが、どうなるでしょうか。さてさて、今回守りきれるのか、そしてこちらは深夜を取ることができるのか、考えただけでワクワクしますね。今日も楽しくゲームをやってまいりましょう。では関水を渡河しまして、深夜ですね、出てこないですね。これはいけそうです。ケイデイを発見しましたね。南蛮勢続々と発見。そして上位を見てまいりましょうか。今のところは大丈夫そうですね。ちょっと牛金がでもここ入ってきちゃうかな、ゲンガーのところ。まずそうですね。あー、やばいやばい、ジョコ入ってきた、ジョコビッチが来た。ここでどこに行くんだい。あー、そっちか、宗仁か。まずいな、これまずいな。おっと、やばいな、ジョイ耐久半分。ちょっと待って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 ください。なんかいい、もう何番見つけなくていい、見つけなくていい。もうここ見ましょう。で、我々馬長ですね、間割って入れてます。これでなんとか当該を滅ぼしたい。もうこれは城兵の数の問題でなく耐久ですね。あと787か、かなりきついな。どうなっていくんだい。やばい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 よ。これいくつ、耐久いくつ、これ。やばい、ちょっと耐久見ながらにしましょう。耐久461、落ちるんじゃないのこれ。あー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 、陥落か、マジか。当該強い、うわー。いやー、これ内心ね、全然いけると思ったんですよ、内心。いやー、硬かったなー。うわ、これまずいぞ。え、もうたそのまま寝返るよって。うわ、これ史実じゃないか。常用もうたつが差し上げてしまったような形。うわ、これ大丈夫かな。もう馬長はダメ、まあコチもダメでしょうね。終わったな。もうこれ死ぬ気で深夜取らないと。一方深夜ですね、宝生出しました。勝者でございます。これで万運力最陽光を取っておりますので、ここで平坦切れをすることはなくなりましたね。あとはもう深夜に寄せていくだけ。行ってまいりましょう。これで1対1になればね、いいわけですよ。そんなに簡単にね、こっちが押せ押せで取れるわけがない。相手の方が強いんだから。お、ゴツゴツ発見。ボロボロ見つかれますね。さてさて、寛平君が北上していって、寛平君の相手をする者はいないのか。勇者がいないようだ。了解は孫権のもと。ちょっとずつですね、上げとかないと。親密なら大丈夫ですね。平常に下がるとですね、破棄してきますからね、この人たち。恐ろしいです。平常、普通というのは破棄。意味がわからない。このターン、深夜。攻めます。まだ兵器が届かないですけども、どうも城陽から牛金宗仁こちらに来るようです。クシャーナ施設、これで
おー、線行きましたね。アシュラ、アシュラ、何そのアシュラコール。微妙なアシュラコールでございましたね。ん、混乱を放たれている僕六大を発見。ん、召喚が疑心を抱いている。こら、さっき捕まえたばっかじゃないか。捕まえたじゃない、投用したばっかりじゃないか。さて、これでうまく戦法を放ってくれればいいんですけど、なかなかね、極球放ってくれないんですよね。出た、新さん、希望。これでいいですね。おお、レンド3600、強いよ。ちょっとカンペ君、超運ってすごい強い。カンペ君、お、何ですか。じきじき講師を攻撃してもらいたい。師匠やないけ、師匠。マジか。うん、師匠軍と戦えばいいのね。わかりました。これまんまともらっちゃいましょうかね。それがよかろうと思いますが、深夜残り3300、地域怪獣師匠がやってきておりますが、ゲイハー、カンペがゲイハー放ちました。耐久が半分、そして勝者法政ですね。これで耐久最終段階からの、どっちだこれ、耐久ですね。やり返しました。今度はこちらの番だ。耐久を削り落とす、深夜陥落でございますね。これで官兵中に入ると、次の担当なるか。学級ですね。武将の経験値獲得増える、うってつけ、うってつけですよ。これは2回言いました。ウキンをまた捉えましたね。あ、いいですね。まあ、100だからこちらには来ない。え、ファリア高く売れますね。1万以上するんじゃないですか。で、オートレベル2、これがね、1と2は大違い、かなり嬉しい。長妃の娘、長子、成人、応援が増えていく。そういえば応援今いないですね。ルーゼンはエーテ、エーテ。でもなんか固有戦法を持ちましたよね、確かルーゼンね。ちょっと見てみましょうか。さて、深夜取りましてどうしましょうか。常用を取り戻すか、ちょっと難しいですね。さて皆さん、作成イベントびっくりマークついております。これは何が起きるでしょうか。とくとご覧あれ。ナンバーゼロ、力の神、説明は何一つありません。さあ行きましょう。造兵パオ、よく来たな、カンペイ。何でしょうね、真ん中が造兵パオ、右はなんだこれは。子供、我ら力の神。道場、我ら力の神。貴様に力を授けよう。もう一度言う。よいか、もう一度言う。寛平に力がみなぎった言わないやないか。寛平の武力が1増加ですね。やれました。これで寛平くん武力がいくつになりました。寛平くん武力85ですね。なんかの補正が入ってますね。でもね、これね、あ、将軍だからですね。安南将軍で1ですかね。だから84、3から4に上がりました。おめでとうございます。ていうか武器すら与えられてないんだ。さすがに与えようかな。武力高い方がですね、発生するんですよね。ではどれがいいかな。私有一対の剣を所望か。いやー、寛平くんずずしいんじゃないか。まあしょうがない、私有一対の剣受け継いでもらいましょうか。これで88まで上がる。やるじゃないか。これでバンバンいけますね。あ、あとあれですね、龍禅の能力って言ってましたね。転移無法、敵式ダウン、知力依存、知力9なのに。これ聞いてもいくらもダウンしないでしょ。1とかでしょ、ダウン。大体0なんじゃないかな。対拠点もできる。
拠点にかけることも可能。そして負傷兵回復、どれだけ回復すんだこれも。まあ気休めでしょうね。しかも知力ってのがね、またややこしいですね。上がらないですよ知力なんか、本当に9から。では深夜のカンペ出陣してまいりましょう。これ核翼の方がいいかな、あんまり航空高くないんで。で中遊儀列もいらない。うん、これで相性のいい両下をつけましょう。両下も鉄壁だけ。これでですね、牛金が3000か4000できてるんで、こちら5000オールでいいですかね。まあ両下は敵に触れないようにいたします。で官兵は猪突なので、まあ多分牛金宗神当たるでしょう。で両下は後ろでしっかりサポート、ここら辺でいいかな。いや両下もうちょっと後ろだな。さあ行きましょう。腕が鳴る。さて牛金はそのまま来ますね。カンペ前に出る。王侯ドアンすごい発見してる。何番勢全員出てくるのか。当たってますが一騎打ち発生するのかしないのか。風船を食らって、あ、両下も当たっちゃった。死者曹操軍、これはフォーレオですね。ブンペラ3名、ずいぶん欲張りじゃないか。9000、いやーどうしようかな。一旦渡しますか。これ9800いただいちゃいましょう。ショータック、よーし。これで風雨で上がるけどもすぐ敵視。さあどうなるどうなる。カンペ君めちゃめちゃ負けてるけど、危なかったな。両下も当たっといて正解だこれ。どうぞ。まだ危ないな、これやられちゃうな。連携力だけじゃ無理か。あ、数字がちょっと負けてますね。もう一人いないかな。さて勝てるのか。だいぶ押されてますけども、どうですかカンペ君。ちょっと押されてますね。これ宗神が入ってきたらもう終わりですね。クシャの施設戻ってまいりまして、さてさてさて、アシュラ人、これは強力ですね。極級でもなんとか渡り合えるかといったところですが、どうなるか。おっと来た、カンペ牛金に一騎打ちを仕掛けました。初めてでございます。カンペ88、牛金79。よし行け、行けるんだ、まさにそれそれな。さあ行け、待ち来い。飛ばしてもいいんだぜ。お、これは楽勝かな。お、強い強いぞ。あ、KO までいかない。どうでしょうか、これ KO と普通の勝ちで経験値違うのかな。ただいま体力レベル6、どうなる。上がらないよねえ全然上がらないよ。経験入ってる。さて王穂ですね、また下がったのでまめに上げに行っております。親密師匠ね、攻めないといけないですね。ん、あ、ゲンガー捕まってたんですね。誰がフォローになったってね、ベベンって出ないんで。ご報告いたします。ちょっと待って、フォローの確認しましょう。これ常用が攻められた時のやつですね。あ、まだいるわ。捕虜返還、3人もいるじゃないか。あ、これで取られたのか、先から。うーわ、これは戻してくれますか。戻してくれないんですか。一人でもダメですか。じゃあいいです。さて牛金の残り兵数は1000で、各府が言ったのはこれは南蛮ですね。南蛮とどれだけ、まだ親密にはならない。なんとか牛金倒せそうですね。やっぱり一騎打ち勝っただけありました。ただ次が宗神なんだが、宗神は勝てるか。鉄壁両家が出しました。さあ関羽が来たんでちょっと優勢になりましたね。さすが軍神です。軍神じゃないか。で曹操がまた来ましたね。行動竜を返してほしい、返しましょう。
1600円、ありがとうございます。ふわ、おっと、宗神こう来た。えー、やー、カウがとどめちゃった。宗神撃破、うん、捕らえないか。さて、カンペはですね、深夜まで引きます。これで深夜からまた上位を取り返しましょう。一方、霊寮ですね、3万集めましたけども、これ師匠行った方がいいですかね。逆にこれ神前かまして幸福勧告入れた方がいいんじゃないかなんてね、思えてきましたが、それで行っちゃいましょうか。言うて大してね、下がらないでしょう。あ、でもちょっと領土は踏んどいた方がいいかな、先に。ちょっとでもね、行きました的な功績は残しましょう。一方、傭兵館ですね、やっとゾンビアタックがね、終わりましたね。いや、恐ろしい。ずっとゾンビアタックですよ。ごっつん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 。地味に3000人行かれましたね。これ減っちゃいますね、艦中このままじゃ。で、常用が取られたんで、艦中ちょっと孤立気味なんですよね、今ね。参りましたね。とりあえず兵は戻しましょう。では常用ですね、出陣いたしましょう。常用から常用に向かいます。関羽長雲甲虫で行きましょうか。甲虫の工場が強いんですよね。で、官兵、諸葛亮、法政、完璧ですね。ただ兵数ですね、問題は。はい、8900オールですね。行きましょう。こっちからルートでいいのかな。普通に行くと50日、結構早いですね。どう行くんだろう、この50日って。あ、ここ行く。とりあえず港入らないといけないですよね。港入って築陽を行った方がいいですね。まあこれ歩を取るだけ部隊よこしましょう。で、どうやっても2対2ぐらいしかなんないですね。行きましょう。みんな我が好きに従え。人来い。ん、結構な数出兵してきましたね。これ、あれ、一斉に深夜かな、これ。来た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 。これは一回防衛しないと。やばいやばい、すごい速さだ。おお、ふざけてるふざけてる。これはまずい。ご確認ください。そう来たか。いや、これでも一回守ってみます。いや、常用の二の舞になっちゃうからな。守るか、一回守ろう。何を、うん、普通は守る、ここは。さて、じゃあ深夜方向行きましょうか。これ何部隊ですか。この見た目でも6部隊でも、ズームするともっといますよね、きっと。うん、あ、でもそんなもんですね。4部隊の、あ、でもここ2部隊か。4部隊、8部隊か。きっついですね、8部隊は。お、引いていきますね。ただこちらは来る。よろしい。ウキンと文兵対決して参ろうではございませんか。そして打倒曹操の機運が高まり、連合、連合はどうなんすかね。めちゃ攻めてきますよね、連合状態になると。いや、でもここは組みましょう。連合、曹操を打つのにこれほどの好機はない。さて、誰が連合入りか見てまいりましょう。連合はこのピンクですね。お、師匠も連合入りか。これでも関係険悪ですね。1個上がる。これ一旦陸路で円行ってみましょうか。円というか極洋まで、ここまで押し出せばいいんじゃないかとね、思いますね。戦うなら戦うでいいし、ただ極洋でやるとすごい不利。なんとか歩をですね、取りたいですけど、ここは取れるんですよね。城は取れるけど、白鵬がちょっと無理で、築陽もすぐ出てくるんですよね。ここをうまくコントロールしていきたいところでございます。いや、でもあれか、ウキンが来るのか。ウキンをまず迎え撃ちましょう。お、滅亡。これは高尊教ですね。他に滅亡する勢力がない高尊教、滅亡でございます。
来ますね、この二人。ぐいぐい来ます。絶対に許さない。進んでくれば寛平と当たるかもしれない。どうでしょうか。お、文平は引いているかな。いやいや、引かせんよ。関羽寛平二人がかりですね。これはどうでしょう。関羽がなんか一騎打ちを。あ、関羽かい。さすが関羽、ウキンには容赦がない。関羽105、ウキン78、でーかい。飛ぶかもしれないウキン。さあ飛ぶのか、どうだ、バチコイ。KO を必死。お、ちょっとウキン返してる。意地がある、ウキンにも意地がある。しかしなんかもうすごいずり落ちてましたね。体半分ないんじゃないかってぐらい。捕らえた、またウキン捕らえられた。いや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 、すぐ捕らえられて降伏するでしょうが。ひどい言われよ。おっと、文平のもとにカンペ行く。これはどうだ、諸葛亮と当たらせましょうね、これはね。それがいい。諸葛亮だったら一騎打ちしないもん。でも火つけちゃった。文平の防御3200、まだ鉄壁が効いてるんですね。硬いな。お、出た、カンペ文平ペイペイ対決だ。ペイペイカンペ文平ペイペイ88、85、いい勝負。いや、これは勝ってくれ。よかったな、名品当てといてよかったな。同じだったぞ。さあ勝てるのか、これはいい勝負。バチコイ、勝ってる勝ってる、いいぞ。一気が効いてる、一気が効いてる。ナイスカンペ、2勝0敗。やりました。これは上がるでしょ、ピロンピロン。え、上がらねえの。上がらないで先方打たれてる。やっぱなかなかですね、体格6でもなかなかか。2連勝でも上がらない。経験値がね、だいぶ必要ですね。これはもうドラクエとかと同じレベルね、50らへんから全然上がらないっていうね、10万ぐらい必要っていう、そんな感じですね。ということでカンペ、本日は武力が1上昇ですね。まあ、あとは一騎打ち本当勝つしかないですね、武力上げるには。まあ負けてもね、経験値入りますけどね。まあ負けとか引き分けてももちろん経験値入りますけど、カンペ君はですね、生身の人間なんで死にますからね、そのうち負ければ。なので勝ち続けなければいけない。ということで今回も最後までご視聴ありがとうございます。もしよろしければチャンネル登録、高評価お願いいたします。